江戸川メディアラボがお届けします。チャンネル登録よろしくね。はい、どうもご視聴ありがとうございます。今回はですね、渓谷で地震があったんですよ。ダム破裂するかと思った。渓谷で今年最大の地震発生。渓谷民、日本人はどうやって暮らしているのかということでご紹介していきます。はい、こちらですね、一部映像なんですけども、地震の映像があるんで、ちょっとね無理っていう方もいらっしゃるかもしれませんけど、お気をつけください。それでは記事の方行ってみましょう。くーちゃんお願いします。12日午前8時26分、全羅北道武安郡南南西4キロの地域で発生したマグニチュード M4.8 の地震で、施設物の被害が相次いだ。連合ニュースによると、武安郡保安面のある倉庫の壁にひびができ、下西面のある住宅の窓が割れた。白山面のある住宅のトイレのタイルも破損していることが分かった。消防当局はこの日午前9時まで揺れを感じたという内容の通報77件が受け付けられたと明らかにした。多くの市民が驚いた胸をなで下ろしたと次々に報告している。ネットユーザーたちはオンラインで、車が家に突っ込んだのかと思った、寝ている時に死ぬかと思った、北朝鮮が飛ばしてきた汚物爆弾風船かと思った、こんなに揺れを感じたのは初めてだ、武安で車中止まりをしていて武安ダムが破裂するかと思った、などの反応を見せた。禅州市に住むキムさんは、出勤していたが強い揺れを数秒間感じてとし、最初は工事現場からの爆発音だと思ったと話した。伊予市に住むパクさんも、マンション15階にいたが崩れそうに大きく揺れて外にすぐ飛び出したと話した。武安海洋警察関係者は、庁舎にいた職員が全員駐車場に避難したとし、建物の柱が大きく揺れるほどだったと伝えた。禅州市徳津区の小学校は、登校したばかりの生徒たちを運動場に避難させた。景気南部地域でも地震による揺れを感じたという通報が相次いだ。12日、景気道消防災難本部によると、同日午前8時40分基準で、景気消防には、同日発生した地震に関連した通報28件が受け付けられた。通報は、ほとんどが揺れを感じたり、建物や家具などが動いたりするのを見てという内容だった。地震により建物が倒れたり、人が怪我をしたりするなどの被害はなかった。景気南部警察庁にも、この日午前8時30分から9時頃まで、6件の地震関連通報が受け付けられた。景気道甲州市のあるアパートに住む住民 A さんは、8階に居住しているが、地震災難メールを受けた後、揺れが大きく感じられたとし、娘が登校しようとしたが、怖くてエレベーターに乗れないほどだったと話した。今回の地震は、今年、朝鮮半島と周辺海域で発生した地震のうち、規模が最も大きい。また、渓谷内で M4.5 以上の地震が発生したのは、昨年5月15日に、荏原道東海市北東52キロの海域で 4.5 の地震が発生して以来約1年余りだ。陸地で発生したものは、2018年2月11日、京承北道歩行時北区北西4キロの海域で M4.6 地震が発生して6年余りだ。震源地から42キロ離れた全羅南道霊光寺の半立原発は、異常なく正常稼働中だ。渓谷水力原子力の半立原子力本部は、発電所の稼働に同日の地震による影響はなく、発電設備も全て正常運転中だと明らかにした。原発の職員らは、気象庁の地震発生緊急災難メールの発送後、主要設備を点検して異常なしを確認した。原発は M7 の地震にも耐えられるように耐震設計されている。震度6では自動停止する。ハンビット原子力発電所の関係者は、コンクリート構造物などが揺れに影響を受けないように設計されているとして、揺れに敏感な設備は引き続き点検する方針だと話した。ユン・ソクヨル大統領は12日、全羅北道武安郡で発生した地震について、国家基盤施設などに対して、被害状況を迅速に把握し、安全点検を実施するなど、諸般の措置を取るように、と関係部署に指示した。大統領室の書面ブリーフィングによると、中央アジア3カ国を歴訪中のユン大統領はまた、追加的な余震発生に対して、国民が不安を感じないように、関連情報を引き続き迅速、正確に伝え、非常対応体制を点検せよと指示した。はい、という話題でした。それではですね、こちらに対して、警告の反応を見ていきましょう。はい、それでは1人目、こちら。
全羅道はこの際避けて C 国に流れていけ。5、28。共産党を支持する地域は全部滅亡するべきだ。15、38。民主党自身特権を使用。318、58。事故があると野党はすぐ清掃の材料にするので。そういう反応なんだね。民主党は大喜びだろう。またどこかで何か事件が起きていないか探して全てユン大統領のせいにするんだろう。これを予測できずに海外出張に行ったのかと特権を求めてくるのが怖い。27、5。なんか想像してた反応と違うね。地面が割れて全羅道だけ分離してしまえ。それなら独立しやすいだろう。22、3。あそこは石油採掘もしていないのに地震が起きるんだな。もしかしてユン・ソクヨルが全羅道を皆殺しにしようと密かに採掘していたんじゃないか。共に民主党はどう思う。合理的な疑いだろう。18、3。 C 国も地震で数百人死んでも大したことじゃないかのようにテレビに何度か出て終わり。外国で起きたことなのに一般国民が知る必要があるか。あそこは大系民国軍と戦わないと英雄扱いされない国じゃないか。18。欧州事件。災害メッセージの音が鳴って戦争が起きたかと思ったが地震メッセージとは残念。05。残念。おお。はい、というね反応でした。それではこちらに対してチャットの反応。あ、まだなんかあるらしい。あ、じゃあちょっとね聞いてみますかね。無神経なコメントが目立ちますが、特にムンジェインやユンなどと書かれているのを見ると、本当に国にこんなに頭のおかしい人たちが多いのかと驚かされます。皆さん、少しは正気を取り戻してほしいものです。538、20。以前、北欧夜景州で地震があった時に本当に覚えているコメントがあるんですが、もっと揺れろ、やれやれといった調子で嘲笑する奴らがいました。うちの国のどこも地震には安全ではありません。心を優しく持って生きてください。安全だと思っていた全羅道でも震度 4.8 だと言われています。愚かなコメントを書くのはやめなさい。そうしていると嘲笑している君たちの家の真下が震源地になるかもしれないからです。正直に行きなさい。122、11。慶州、北欧の地震を経験してみたが、一度経験するとダンプトラックが通る振動にも驚く。こういった自然災害にはコメントを勝手に書かないでほしい。105、7。は太田の3階建ての建物で警報が来てすぐに3秒ほど揺れたけど本当に怖かった。51。ああ、そうそう、こういうコメントを想像したんだ。慶尚道で地震が起きた時にひどいコメントをしていた全羅道の人々を思い出す。44、19。軽軌道でベッドが揺れました。全羅道であろうが軽症道であろうがどこであろうが関係ないでしょう。みんな同じ我が国大系民国でみんな驚いたでしょうに。何で全羅道がどうとか軽症道がどうとかわざわざそんなコメントを書くのか。朝から何をしているんだか。コメントで地域差別をしている自分の国を非難するのは恥ずかしいと思わないのか。30、14。太田のアパート8階にいてベッドに横になっていたら突然目が覚めた。こんな経験は初めてで驚いた。日本の人たちはどうやって暮らしているのか。頻繁にこうだと言われているが。90。軽軌道平沢です。オフィスに座っていたら揺れてびっくりしました。20。キムツツミです。爆発音がして建物が揺れました。10。ベランダに座っていたら下に落ちるかと思いました。普段から家が脆いと思っていたけどついに崩れるのかと思いました。はい、というね、意見でした。それではですねチャットの反応見ていきたいと思います。はい、ということでねちょっと期待というかなんか想像してたコメントと違うコメントが大半でしたけどね。じゃあ上の方からいきますかね。日本人は至って普通に暮らしていますよ。ダムの脆さには定評のある渓谷さんだもんね。どうやって暮らしてるかだって自然と向き合って暮らしてますが何か。いつも大げさだな。でもなくても崩れるしな。 M4.8 とかよほど地表でないと日本基準震度3もいかない。普通に暮らしてるんだよ。ダムなんかそうそう壊れないんだよ。お前らは顕著な陽光法だからわからんが、渓谷の場合は建物の破片が落ちてくるから外に飛び出した方が逆に危なくね。防災時みたいのはないのかな。日低山市と言って使わないか。 M4.8 で天地ひっくり返ったように騒ぐのな。鉄筋入ってない建物に住んでるんだからまあしょうがないか。わら、渓谷って消防に揺れたって電話してなんかしてくれるの。小学校は崩壊の恐れがあるから運動場に退避させたのだけは正解だったな。原発が正常？チェック自体が異常なのにか。
日本の震度5だったらこの世の終わりとばかりに店を襲撃するんじゃね。耐震設計なんて概念すらないのにどうやって作ってんだか。原発のおもらしはIAEA案件なんだが、震度3でなんでそんなに大騒ぎなんだよ、わら。ユン、すぐに戻ればいいのに海外旅行続行ですか。中央アジアを回っているの。すぐに戻らないとまたいろいろと言われちゃうよ。イタリアに近いけど呼ばれないからすぐに戻りなさい。いや、ユンがさ、こういう風にさ、点検初犯の措置を取るようにとかで、点検せよって言ったって聞かねえんだろうな、こいつら。もうなんか右から左に流すんだろうなって思ったけどね。ジョウン、あ、それ俺な、新しい贈り物な。いや、そういう時に与野党協力して災害支援に当たろうと。かさ、それができないからいつまで経っても万年自称先進国なんだけどな、わらわら。渓谷さん、今経済がやばいから民生ね、民間がこう生き延びるように頑張ろうって言ったけど、もうすぐにあれですからね、あの喧嘩してますからね。恥ずかしいと思わないから渓谷人なんだよ、わら。あいつらが大げさなのは大抵日本では1、2。朝の忙しい時間にベランダに座ってるなんて無職の余裕ってやつですか。そうなんですよね、朝の8時でしょ、8時26分。まあ出勤が遅いのかもしれないけど、いやー、ベランダに座ってこうぼーっとしてんだなとね。もういいなと思いましたけどね。災害が起きると救済より政治争いが優先されるんだ、ほんとどうしようもないわ、わら。はい、それではですね、これで終わりにしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、評価、ぜひぜひよろしくお願いします。それではまた。